あ、待って、ニーヤンがさ、ニーヤンがさ、すごい、これも緊張が解けた話なんだけど、ニーヤンがさ、ライブで控えてる時にさ、すごいニーヤンって緊張するタイプらしくて、なんかね、自分の緊張を、すごいイブに、伝えてきてて、伝え方が面白かったんだよな。で、今、緊張してないと思うじゃん。でも、近づくと、どんどん緊張してくるの、みたいなことを、言うんだよね。ニーヤンが。そういうことを言うの。だけど、それって絶対ニーヤンのことなんだろうなと思って。可愛かったんだよね。多分自分が思ってることを、すごい、すごい、ユームに言ってるんだろうなって。めっちゃ面白くて。いや、ニーヤン緊張してるんだと思って。すごい和んだ、それで。なんかニーヤン、ユームのね、ニーヤンの、イメージって、もう、緊張とかしなくて、もう常にかっこいい背中を見せてくれてた。大きい背中を見せてくれてたから、なんか、初めてそういうのを見て、かわいいなって。面白って思った。うん。そう、ニーヤンのいいとこが見えたね。ニーヤンめっちゃイエムちゃんおめでたね。嬉しかったー。ニーヤンもめっちゃかっこよかった。あんな緊張してるとは思えなかったもん。キレキレのダンスとかってあるじゃん。なんか、キレキレとかじゃなくて、こう、なんか、しっとりしてるというのかな。何あの表現の仕方と思って。雰囲気作りがね、そうそうそう、もう世界が、もうすべて、もうニーヤンの世界だったよね、本当に。あとね、宿命、クザハとニーヤンが歌ってたやつね。本番のリハの時に、なんか剣持ちがずっと嘘かった、ね。剣持ちが、なんか、ずっとうるさくて、座り始めてなんか肩組んだりとかしてたじゃん。あの二人が。もう、ケンモチがずっと何言ってたのかちょっと忘れちゃったんだけど、ああ、それはダメだよみたいな、なんかずっと言ってたんだよね。うわー、来た来たみたいなさ。なんか二人が接触したりとか、なんかボディタッチとか、もうしたら、もう、なんか騒いでたわ、ケンモチが。ニーヤンとクズハどころじゃなかった。もう隣で、ギャーギャー言ってるケンモチの声が一番うるさかった。